、今日使う仕掛けはこれ。とりあえず穴子用じゃないんですけどバッグの中に入ってたんでこれ使ってみます。餌はとりあえず塩磯目から使っていきます。さあ頑張りましょう。はい、続いての餌はサンマ。これで穴子を仕留めたいと思います。